ニトリ購入品イエーイの前にお知らせがあるんですけど、シュガーベルからステッカーとキーホルダーを発売します。イエーイ、ね、T シャツからかなり間空いてしまったんですけどご紹介させていただきます。アメリカの工場から届いたまんまの状態です。メイドイン USA でございます。こういう感じのキーホルダーで、90年代のパソコンのデスクトップにスズインダハウスを入れて、ゲームみたいな感じのイメージでコンティニュー、イエス、ノーっていうのを入れました。下にストアの名前を入れてます。アメリカのなんかお土産屋さんとかで売ってそうなチープな感じをしたくて、こういうキーホルダーにしました。サイズ感はね、手のひらサイズ、こういう感じのゴムみたいな柔らかい素材のキーホルダーです。かわいいでしょ。かわいらしいな。フォントも好き。こんな感じで車のキーにつけていただいてもいいし、お手持ちのキーホルダーと合わせていただいてもかわいいなと。ここに USA って印字されてるんです。次はステッカーも作りました。お店のロゴを入れたんで、どこにでも貼っちゃってくださいこんな感じのステッカー作りました。こんな感じ。ちょっと携帯の中にも入れるようなサイズにしてるんで、いいじゃん、うん、使いやすいサイズにしてます。車とかスケボーの板とかにも貼れるように塩ビ素材にしてるんで、防水もある程度大丈夫です。会社携帯の方はクリアじゃないからミラーなんでちょっと貼れないんですけど、プライベートの方に僕貼りました。こんな感じで、こんな感じに入れました。いろんなステッカーと合わせてごちゃごちゃにしたらも可愛いと思います。あの前回販売させていただいた T シャツなんですけど、ちょっと予備の方が各サイズ10枚ずつ、そう、予備用に置いてたんですけど、 DM とかあのコメントでもう発売ないんですか、再販ないんですかっていただくんで、この予備も販売させていただくことにしました。もう枚数で数はないんですけど、一応販売させていただくので、さっきのステッカーとキーホルダーと一緒に、まあ、買えなかったよっていう方はぜひ、もうこれはちょっとね、販売予定入荷するかわからないんで、まあちょっと逃したよ、なんか再販ないっていう方はぜひこの機会に購入していただければ嬉しいです。お願いします。よろしくお願いします。シュガーベルのアカウントもあんまりね、あの更新できてないですけどチェックしておいてください。商品もかなりスローペースなんですけど、すいません、僕も仕事しながらなんでかなりスローペースなんですけど、頑張ります。ます。以上がシュガーベルからのお知らせでした。ではニトリの購入品紹介をしたいと思います。ニトリ購入品、かれこれ盆前に購入して1ヶ月ぐらいこの状態で追いかれてたんですけど、もはやもうこれなくてもいけたんじゃん説なんですけど、まああれば便利みたいな感じで今日開封して使いたいと思います、イエーはい、これ使ってんな、使ってんな、これ使ってんな、おい、ジップロックが足りなかったのでつまみましたフリーザーバッグ、ダブルジッパー、これダブルジッパーっていうのが味噌いや、でかさでか、179円です。どんどん行こう。掃除機がいらない祝袋です。え、これ何パック入り？1枚。え、結構高級よ、610円。タオルケットやったら2、3枚、布団2、3枚、ベランダサンダル、あ、水が溜まらへん、そうそうそう、水抜きサンダル、これが399円です。はい、いつもねベランダに置いてるんですけど、で汚れるんですよ、ベランダに置きっぱやったら。なのでこれやったら汚くなっても洗えるっていう感じで購入しました。まだあった、これもういらんか、もういらん、あ、2個買いました。この圧縮袋2個で610円じゃん、もしや。いや、 ML、 あ、 L は712円です。結構高いねの圧縮袋って。お、これも使ってんな。このサイズめっちゃいいんですよ。マスク持ち運ぶときにちょうどいい、このサイズ179円です。旅行とか次の日のマスク入れるみたいな。はい、これはあなたが、これ僕のおすすめ、このシリーズがおすすめ。結構感動してて、めっちゃいいこれマジで、速乾の吸水性もめっちゃ良くて乾きやすい、それがいいや、ね、全く一緒のやつを今家で使ってるんですけど、これ会社の人にもおすすめしたいな。そう、これで買って貼ってめっちゃいい、うん、うちのフェイスタオルが1枚799、バスタオルが1枚1490です。はい、バスタオルこれ使ってて、でじゃあちっちゃい方もこれ買おうやって言って買いました。はい、次、最近ね息子のね服とか靴下とかがとにかく着替えすっごい多くて、で細かいんですよ息子の靴下系とかが。結構これ全く一緒系のこういうのを使ってるんですけど足りなくなったんで、これを、え、今使ってるの無印ちゃうかった、あれ無印、どっちがいいんでしょうか。こういう系な、でもここポロポロ取れんねん、なんかでも見た目いいからこっちにしたんです。あ、オールステンレスハンガーが1490円です。あ、これね今使っててすごい、多分違う種類やけどこれめっちゃいいんちゃう、傷つかないし、ここなんかトングってめっちゃ使うんで、シリコンになってんな。499円です。長いからいいねん、そうそうそう、距離があるから、こうやったらほら
わかる。今のはここやな、下やな。あ、そうそうそう。これはこれで便利や。さすがニトリ様。今使ってんのは無印。うん、あれ多分無印。あれは、あれもいいよな。うん。あれ俺がこれ絶対買った方がいいでって言って、変に入れんよとか言ってたけど、気に入っとんねん。はい。こちらすごいおすすめでございます。大体の炒め物これですもん、このトムレ。そうやね、俺もお箸か弱いやん。俺もこれでも、これでガー食洗全然入ってるよなあの追加で購入いたしましたトングはね、最高。お肉切る時もこう掴みながらこっちでいけるし、おすすめです。あ、これはね、朝もご存知の通り私切ったね卵焼き器を使ってるんで、赤いのサビサビのなので、ちょっと新調しようかと思って買いました。特に最近お弁当サボってるんですけど、また頑張ろうかなっていう感じで購入いたしました。1790円です。チタンコーティングやから金属ヘラ OK って書いてる。ホーローミルクパン、まあ、ニトリのホーロー系を使ってるんですけど、このちっちゃいね、今イケアやね。あ、そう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 、今頭ではイケアやった。イケアのねホーローけど、ちょっと汚くなってきたので。5年ぐらい使ってない、あのイケア。結構使ってんな。可愛い色の緑のやつ。あ、でもあれ蓋あったやん。蓋どこ行った、まあ、いや、あれね、キャンプの時使って。蓋どうかした。キャンプに持っていくの。そう、あれキャンプ用じゃないけどキャンプに持っていく。可愛いやん。ここ天然の木らしいで。あ、そうね。いや、これなんか IKEA のはこっちが1個しかなかったんですよ、この注ぎ口が。別によくない？1個でも。大体さ、こう注ぐやん。こう注ぐのにこっちをこうやって。だから両方便利やん。これどっちからもこういけんの。料理せんか分からへん。999円です。安っ。 IKEA でも1400円ぐらいしたね。あれ長持ちしたよ。あれ長持ちした。てか軽いな、このミルクパン。あ、次はね、このスプーン。最近ね、私と夫、この金属系、金属素材のスプーンがなんか苦手になってきて、なぜだろうな、あれ。なんか口触り、口当たりが甘すぎじゃない？そうそう。なんか木の方が気に入ってきて、今、木をほぼ使ってるんですけど、ちょっと数が少ないんで追加っていうことと、あとは、え、これってあれいけんの？食洗あかん。あかんのや。剥げてくるんですよ。食洗入れるからな。あんただけ。そこの人、食洗ぶち込むんですよ、なんでも。あかんのこれ。あかんわ。あかんや、ほんなら。気は手で洗わんか。で、これはちょっと食洗無理なんですけど、798円です。これデザートスプーンって書いてんで。8。これ種類違うんや。そう。これがなんかこうや。これは、ちょっと大きいタイプ。これどういう使い分けするの？スリムスプーン。こういうこと。今度はなんでこれ2種類買ったの？なんとなし。798円です。結構すんな。キーノラスプーンって結構すんね。まあ、でもなんか、食べるとき結構優しい感じなんで、おすすめです。洗濯ボール。私が最近洗濯入れすぎなのか、絡まってピピピピピピってよく呼び出し受けるんで買いました。絡まり防止の203円です。激安、まあ、100均ぐらいありそうやしな。あの IKEA でよく売ってるこの封をパチンって止めるやつなんですけど、この間冷凍庫をちょっと整理したらすごい見つかって、冷凍庫でさ、なんか袋のやつパチンって止めて処分してたらこれが余って出てきた。あ、これ冷凍できるのこれ。え、でも生きてたで。だから299円で何かと止めるお菓子とか。あ、これはあのコロコロで斜めカットのタイプ。そう、だからめくるとき楽そうじゃない。粘着弱い系の方にしてんな。強粘着と普通のやつが。あ、299円です。あ、忘れてた、買った息子のコップ。結構おすすめや、このマジカル撥水ってやつ。この間もな、息子のやつお皿買ってん。あれいい、汚れがスルンって取れんの。で、電子レンジ食洗 OK。 食洗 OK が最高。499円です。第3セット3枚入って1290円です。枚数足りなかったんで、あの出して使わせていただきました。以上がニトリ購入品紹介でした。イエーイ。合計金額がね、1500、そんなわけない。15,626円でした。イエーイ。やっぱニトリ最高です。なんか安くて便利、しっかりしてるやつも多いし、最高。ニトリさん最高。この無印行こうか。俺無印行きたい理由一つあるね。メンズスキンケアだそうです。目覚めたんクレイパックで。うん、ちょっと肌な、やっぱ今ね、お弁当やめてたらすごいブツブツできてる。俺ラーメンばっか食べるから絶対チョイスラーメンやろ。ブツブツできてんな。まあ、ね、最近夜勤とかもあったからかな。いや、スキンケア商品いいやん。あ、化粧水とか言うよな。コスパがいい。コスパいいって。まあ、目覚めたまでいかないんですけど、ちょっと前よりはちょっとね、やっぱ年齢もあるから。いや、しなさすぎやろ、マジで。しなさすぎ。前まで僕ボディーソープでそのまま顔面もいっとったタイプなんこう、体がゴシゴシで、この泡で本番もこういくような。めっちゃ男やん。論外です。男中の男やから。おじいちゃんでも開けてそうやけど。あ、そう。んで、千奈さんが教えてくださったネットがね、いいって聞いて。あの、洗濯ネット。私がよく壊れる洗濯ネットって言ってたら、無印のやついいですよって教えてくださったのと、あと、息子の白 T、あれ無印にあるそうよ。
あ、そうなん。そう、あの私が白 T ない、白 T ないみたいな、どこにいても柄とかロゴ入ってるって言ったら、皆さんあの無印に白 T 安くでありますよって子供用の教えてくださったんで、それも買いに行こうと思います。イエーイ。今日はちょっとシュガーベルからのお知らせとニトリの購入品紹介させていただきました。また皆さんのニトリ無印商品、まあ、IKEA でも何でもおすすめあったら買いに行きたいと思うのでぜひぜひ教えていただければ嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございました。さよなら。これだってレシート何日なの？8月7日。1ヶ月袋のまま放置、果たしているんかって感じやん。まあでもやっと直せるから嬉しい。でも PPP は直るんちゃうこれで。せやな、よう呼び出し受けるからな、うん。